体調が悪くなれば、誰もがいつでも自由に医療機関において少ない負担で検査を受け、必要な薬を処方してもらえる。すべての国民が何らかの公的な医療保険に加入するという国民皆保険制度のおかげだ。私たちにとっては当たり前のことだが、世界に目を向けるとそうではない。先進国でも民間保険中心の国もあれば、無保険の国民が多い国も存在する。日本の医療保険制度は非常に恵まれているのだ。しかし現在、医療の現場で働く医師たちの半数がこの制度は維持できないと危機感を覚えていることが最近の調査で明らかになった。ネットの声。全ては老害のせい。体調を崩して近所の診療所を行っても、ジジババの集会所みたいになってて超待たされる。借金しまくって無理やり寿命を伸ばしてたアホみたいな時代がやっと終わる。それで世界で長寿の国とか言ってるからな。一度行くと1000円は払わせるべき。まずは生活保護受給者の医療費を自己負担にしてみたらどうだろうか。自己負担はいらないけど、ジェネ縛りは絶対に必要。外国人のただ乗り問題はスルーかよ。それまずここどうにかしないと。納めてる国民解散するのにね。というか中国でツアーがあるほどただ乗りが横行してるのも相まって、国民皆保険の維持は不可能だよ。アメリカを参考にしたら医療費は凄まじく値上がりするんだろうな。よくアメリカは盲腸一つで100万と言われるように、海外の医療は高いんだよ。逆に日本の医療はめちゃくちゃ安い。そうなれば当然海外からめちゃくちゃ安い高額医療を受けに外国人が殺到するツアーも組まれるのは当然。この状況だと国民皆保険は10年どころか5年も維持できないだろう。そもそも日本は安すぎた。滞在ビザをランドして日本の高額医療を激安で受けている中国人の金持ちとか余裕でいるからな。もうすでに日本の医療費は即お陣に詐取されているよ。その手のノウハウは海外で広まってるから、今後増えることはあっても減ることはない。国民皆保険は数年で終わる。こればっかりは避けられないグローバル化の副作用だ。アメリカは失敗例だから参考にしたらあかん。あっちは博愛精神あるから高額医療費請求する傍ら金ないやつに無料診療とかしてたりする。日本でやったらどうなるか。困窮してるやつが自己責任で自殺してくれる保証はどこにもない。いい加減早く安楽死導入しろよ。臓器移植の問題も解決もするし、老後の心配もなくなり消費も伸びる。製薬会社にむちゃくちゃにされてる現実は無視でっか。ほんとこれだよな。製薬会社と医者がグルになっていらない薬出して通院させてコクコク食いつぶしてるだけなのにさ、ママ子や老人がどうとかわめいてるやつは何もわかっちゃいない。